皆さんこんにちは、岸本慎太郎です。週末天気予報ボリューム2ということで、今週から金曜日にお届けしています。7月も中旬ですが、皆さんはいかがお過ごしでしょうか。今週は全国的にお天気が不安定な日が多い1週間でした。戻り梅雨という言葉がありますが、今年はまさにそんなお天気が続いています。35度を超えるような猛暑は体に応えますが、ジメジメとぐずついた夏からも早く脱却してほしいですね。さて、そんな梅雨明けしてないじゃんと言いたくなってしまうような今日この頃ですが、今週末のお天気はどうなっていくのでしょうか。それでは今週の週末天気予報どうぞ。はい、7月16日から18日までの週末天気予報をお伝えします。今週末も大気の状態は不安定で、全国的にぐずついたお天気になりそうです。局地的に激しい雨が降る恐れもありますのでご注意ください。北日本はこの3連休は曇りや雨、洗濯物などは部屋干しの方がいいでしょう。気温はそこまで高くありませんが、30度を超えるところもありそうです。ジメジメしますので、食品などの取り扱いにはご注意ください。東日本から西日本は土日に雨が降るでしょう。月曜日は晴れ間があって気温がかなり高くなりそうです。東京と大阪は32度、名古屋は34度の予想です。喉が渇いていなくても水分補給をこまめにして、熱中症にならないようにお気をつけください。この週末は晴れていても急にザーッと降り始める強い雨にご注意ください。天気 JP のアプリで雨雲レーダーを確認してゲリラ豪雨対策をしましょう。15時間先までの雨を確認できるので、お出かけ前にもお出かけ中にもこまめに確認してね。今週もユニクロのスタイリストさんが週末にぴったりの服をコーディネートしてくれました。今週末は雨も降りますし、ジメジメと蒸し暑くなりそうです。そんな日におすすめの服装は、はい、夏らしいショートパンツに T シャツの組み合わせです。ナイロン素材で撥水性抜群なショートパンツは雨の日の強い味方。足元にサンダルを合わせることで雨の日のちょっとしたお出かけでも安心ですね。ジメジメする雨の日には風通しの良いオーバーサイズの T シャツがおすすめです。ゆったりしているだけじゃなく肌触りが良く、速乾性に優れているものを着用すると快適に過ごせそうです。少し涼しい日や冷房が効いている室内では上からシャツなどを羽織ってね。2コーデ目いきます。はい、こちらは上下ともにゆったりとしたコーディネートです。先ほどの T シャツにハーフ丈のチノパンを合わせました。チノパンというとぴったりとした着心地のものも多いですが、ウエストの紐でサイズを調節できるタイプだと密着しないので、ジメジメする今週末におすすめです。時計やサングラスなどあえて大人っぽいアイテムを取り入れることでおしゃれに着こなせます。いかがだったでしょうか。今回はすべて男女兼用のアイテムだったので、男性でも女性でも週末のお出かけコーデに取り入れてみてね。週末天気予報ボリューム2、ご視聴いただきありがとうございます。この YouTube のチャンネル登録、SNS のフォローもよろしくお願いいたします。コメント欄でお天気に関するコメントや質問もお待ちしております。動画でお答えしちゃうかもしれません。来週の月曜日7月18日は海の日ということで祝日ですが、皆さんはどのように過ごしますか。実は海の日を国民の祝日としているのは世界の国々の中でも日本だけだそうです。もともとは海の恩恵に感謝する日として設けられたそうなので、海が大好きな方もちょっと苦手だなという方も海の恩恵に感謝しながら楽しい日をお過ごしください。僕の今年の海の日の予定は概要欄をご覧ください。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。